週刊文春電子版スクープ速報。相次ぐ不祥事に揺れる自衛隊。7月以降、川崎重工業が海上自衛隊の隊員らを裏金で接待していた疑惑や、海上自衛隊の隊員が潜水手当を不正受給していた問題が次々と明らかになっています。しかし海事だけではなく、陸上自衛隊でも民間保険会社の保険金をめぐる不適切な事案があったことが週刊文春の取材で分かりました。舞台となったのは九州にある陸自の駐屯地。昨年こんな噂が駆け巡ったといいます。富国生命の入院保険は風邪で発熱したら30万円の小遣いがもらえるぞ。陸自の関係者によると、独身の自衛隊員は駐屯地内の寮に住んでいることが多いといいます。風邪や病気になった場合、医師が駐屯地に駐在していなければ駐屯地外の民間病院で診断を受けます。例えばインフルエンザと診断されれば、病院のベッドではなく寮の個室で隔離療養となることがあります。この場合、富国生命だけにみなし入院として保険金を支払う独自の仕組みがあり、この仕組みを悪用するケースが相次いだといいます。このみなし入院を証明する重要書類が隔離証明書です。週刊文春はある駐屯地で実際に提出された隔離証明書を入手。この文書からは、自衛隊によるずさんな保険金申請の取り扱いと、保険金が隊員たちの小遣いとして気軽に申請されている実態が浮かび上がってきました。現在配信中の週刊文春の電子版では、隔離証明書をめぐる不適切な取り扱いの内容、元陸自の隊員の証言、富国生命の見解、そして海事の関係者が証言する別の障害保険金をめぐる不正行為などを詳しく報じています。続きは電子版の方でご確認をいただければと思います。週刊文春電子版では、雑誌発売日の1日前にスクープ記事を配信中です。紙面未掲載のオリジナル記事や会員限定の番組も見放題。新機能の紙面ビューアーを使えば、実際の紙面と同じように記事をお楽しみいただけます。コメント欄の URL をクリックして、ぜひ週刊文春電子版をご購読ください。